奴らは殺しのプロだ。プロにはプロの技を使う。最短で敵を全滅させる。その男は武術の使い手と思われる。あのカンフー野郎を早く見つけてぶっ殺して。最新戦闘術を極めたアクション俳優とジークンドーを極めた暗殺者。1%。鎖骨に思いっきり抜けるの方にやっぱりコンセールしとくとこれがここにはまってここでウィーバー。はい、どうも現代忍者タクです。ニンニンビョンビョン。いや、稲川先生のベースですよ。来たね。はい。今日はですね、はいよ。1%流れました。あ、流れたのね。はい。うん。あなたの役が最新の戦闘術を極めた殺せないアクション俳優。そうですね。そのアクションの考案者である稲川先生にですね、今回そのアクションの解説と説明していただきたいなとなるほどね。で先生のベースに来ております。じゃあ先生。よろしくお願いいたします。さあ新しいねお。かわいい。黄色とああ、嬉しいです。先生、ありがとうございます。お父ちゃんこれ赤これ日の丸背中バッチリ入ってるからこれあれですか、また商品棚の方に並んでるようであれば視聴者さんにはい購入することはできる。なるほど、はい、思います大丈夫です。皆さん概要欄に全然わかんないですけど大丈夫です。私はもう買いますんで。帰れるように先生ね。概要欄にリンク貼ってますから、黄色欲しい、赤欲しいなという方もうは大丈夫でございます。クリックしてください。はい、よろしくお願いします。はい。ということで先生、はい1%の、アクションを先生に作りましたねしていただきました。はいはいはいでその時に殺せないアクション俳優です。殺せる技を持っているけれども、殺してしまうとアクション俳優じゃないからね。じゃないから。確かに。ということで相手を戦闘不能にするための技をいくつか作っていただいて映画に落とし込みました。その技を一つ解説。解説。はいはい。ということでまずそうだね。はい、この予告にもありましたがああ使いましたね。レンチ。レンチはい。このレンチを見て先生がまず何を思ったか。そうなんですよ。これ本当はここちょうど角度合わすと逆手持ちにするとナイフデザインもしやすいんですね。でそこ思ってたんですけど、あれこれ動くじゃんってたくさんと言って骨とか全身折れば殺さずに全身バラバラにできるんじゃないかっていうちょっと発想が生まれたんですよね。こう回すとこれがこうモンキーなんで動くじゃないですか。こうやっぱ逆さに持つとここでついて顎でも折って回してちょっと背後からいろんな骨を折っていけて剣と指でもこう挟むもんならバキバキっていくんで、それをちょっとこうイメージしたんですよね。そのためのこのそうこれがちょっとこう硬くてちょっとロこれ見てックされちゃってるんですけど、そう思いつく。例えばこのサイズで持ち方もこっちこうレンチこうあるじゃないですか。こっちちょっとヘッドが重いまんまデザインするとちょっといいですか。これちょっとねやりづらいんですよ。はい。これね自分の方にやっぱりコンセールしとくとこれがここにはまってこう取れると、はい、ここにちょうどこの回しやすいです、はい、これ逆にすると力がこれね太田ちゃん一回ねやってもらってこれちょっとねこれで回してもらっていいですか。これグッと持って回すのと、はい、ちょっと逆にしますね。これでこっちに力こうやっぱそうできてるんだと思うんですよね。こっちの方がこう取りやすいんですよね。それでこれでこれちょっといけるなーってでちょっと今サイズがこういかないんですけどこうして回してこの後ろからも挟めるんで、はい、そうするとこう確かに取れるよっていう。で相手にとどめを刺すときはまあ、はい、手足がそうですね。こう例えば来てここで第一デザインをしたら自分の考えたのはこの鎖骨にグキッとこうブレーキングするんでバキッとこう下に行くようにちょっと考えて今折れたのが見えましたね。ちょうどここの鎖骨にこう多分映画ではこうキリキリって合わせてるんでしょうね。でここにこの鎖骨に綺麗にピッとはまってダイヤルのように
ズドンと折ると。でも見分けつかないですね。でも持たないと重さで。もうね、いやちゃんとさ偽物も本物も見分けつかないの作ってくれてるってのは嬉しいね。そうでございます。間違えてこっち使ったら大変なことになりますもんね。ただ先生僕の方が分かると思います。あ、そうですね。これでアクションするときに僕の方が本当にいいのあれみたいな。持ってるからね。はいまあでも死にはしませんもんね。しないですね。しないです折れますけど、で折れるとやっぱり肩下がるんで、はいまあ外すって感じですかね。2つ。じゃあやっぱり相手を戦闘不能に追い込むのは追い込む鎖骨折りっていうのは鎖骨がやっぱり一番。銃がほらもうね、持てなくなっちゃうからね。はいはい、なるほど。やっぱさんのやる映画でただこれで殴るっていうのもちょっと違うなっていうので、やっぱりこう絡むっていうんですかね、こうゼロ距離のようにこう絡んで関節を決めるっていうようにちょっと考えた思い出が考えてましたね。そうですね。飲みながら。考えてた。できますよね、飲みながらも。先生と私は結構ねお酒飲みながら、はい、生まれますよね。そういう感じでこう行きましょう、ああ行きましょうって先生とよくね、そういう会話します。でまあこの冒頭の予告にございましたけど、この鎖骨折りとですね、はいあとはそのウェーブにより銃弾をですねあー相手の体内に埋め込むという、はいはいはい。そんなこと先生できるんですか？あれは、まあ飲んでるお話ですよ。はい。視聴者の皆さんは飲んでるお話です。飲んでるお話なんですけど、爪楊枝というものがですね、大量に置いてあったんですよ。はい。鍼灸ってあるじゃないですか。はいあれ針も体にで細さで体に入るんで、いや俺ちょっと割り箸いけるよって話になって、いやいやって言うんで、ある俺の付き人のファミリーに体中にだいぶ3センチぐらい爪楊枝が折れることなくですね。折れる、あれをくつぐってやると折れるんで、折れるんですね。スポンスポンとこう挟んでスポンスポンとこう入れてたわけですね。で硬くて鋭いものが体に入る当たり前なんで、はいでも爪楊枝みたいなものが綺麗に、だからそれも先生そうまっすぐまっすぐに綺麗に、それこそウェーブだったらウェーブでまっすぐで、俺もやっぱ先生に練習でちょっとやってみてその体内にやっぱ入れる練習して、まあ後半にはやっぱ爪楊枝でも体内に結構入るんですよ。じゃあやってみましょう。それはさすがにちょっと無理ですよね。 YouTube で流せれないよね、それね。その着眼から銃弾をそう確かここだとダメだから、この出てる背骨とか、はいその関節に当てて、それで本当はドライバーかなんかで、はいケツぶったたいたら面白いんじゃないかって、縦ですから、はいバーンとウェーブでいくと背骨がポコっていくんじゃないかっていうのを確か話した感じが。先生ありがとうございます。しますそこのシーンテキサスの映画祭で拍手喝采になります。本当ですね。やっぱはい外人アメリカの方好きですよね。うわーって言ってもう拍手大喝采。だから激鉄じゃないからさ、あれバーンと当てないじゃん。ね、そうバーンとは出ないんですよ。出ない。弾というものが入れて入れるってね、割り箸と同じ発想、あれがバーンってなっちゃうともうファンタジーですね。であとやっぱり殺せないわけですから。そうですね。あれを銃弾を体内に入れるっていうのが殺してないし。はいはいはい。であれ要はその入れられてる間、多分もう下半身ここ神経なんで、神経なんでやっぱ行っちゃうんで、どこでもここ行けばここからこう行きますし、ここ行けばこう首のここ行けばここからなんで、多分別にだから病院宿行ってちゃんと摘出したら普通に元に戻るわけよ。だからそこはアクション俳優としてのケアがしっかりしてるわけよ。でもその時にむしろ殺してくれと思うくらいいやもう半端じゃない。痛さですよね。僕じゃ脳は動いても変な話楽なんですよ。こう自分もズバズバっと切っちゃえばやっぱ楽で、リモートもそうだったんですけど、それじゃなんかこうやっぱりアクションじゃないと。そんな人殺しをドキュメントで撮るんだったら、その有名なカメラマンにそういう今こう戦ってるところの戦地に行って撮ればいい。本当に殺した方がっていうか、映画の中だとポンポン10秒ぐらいでそれをやっぱり5分にしたり10分戦い続けるっていうところにするのがやっぱりこの映画の。いやちょっとなるべくそのただただ殺すの技じゃないって言うんですけど、ワンパーセンターに限ってはもっと殺してもらったら殺しちゃダメダメだってなったんで、いつものやっぱ3倍は疲れましたね。そうですよね。余計なことをたくさんしなきゃいけない。バッて喉仏でバーンじゃないできないですよね。手をやっぱ3つも4つも上乗せしてやらなきゃいけない。そうですよね。でも3倍残酷な
足がまあそうですよね見てるとなりました。なりましたねはい。相手完全に戦闘不能になりましたから。ああやっぱそうですよね。だから殺すよりもやっぱ生かすが難しいってことですよね。活人剣と殺人剣があります。殺人剣はやっぱまあ一刀流とかいつも言うんですけど、ズバッと切っちゃえば終わりですけど、殺さずにそいつをまあ味方にしたり、この心をこう改心させるっていうような、それを今回1%こう映画で一応こう活人をこう見せるような感じだったんですね。でも絵は残酷ですよね。あれが表裏一体で、やればやるほど残酷になってくるんですね。ここ折れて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 っていう、それがやっぱりこう映画の良さというか、かっこよさじゃないかなっていうのはなんかありますよね。で先生、今日坂口当然履いてませんけれども、この靴にも秘密があるってことですよね。そうなんですよ。先生のスポンサーさんでも。そうですね。これキーンさんからですね、ちょっといただいた、ここにあれが入ってまして、はい。鉄っていうのは先生あれですか、よく建設現場。そう安全靴に入ってるあれと同じ、なんかジスなんとかってあると思うんですよ。そういうなんか何キロだ、それの一番強いやつが入ってて、で入ってるんでタクティックに使える蛇腹になってまして、たくさんなんかこうやってやってみてください。そうするとつま先立ちになるとこれ楽なんです。普通痛いんですよね。そうですね。これなんか蛇腹にして、で裏はケブラーが入ってて、釘踏み抜き防止で。これですか、釘踏んでも。そう釘ここでブスッと入っても中にケブラーが入ってるんで、こことここがかかともまあ硬いわけですね。でここがこう2段で、普通は今こう1枚なんですけど、やっぱりもう超一流の登山家はやっぱり気にするのはここでこう引っ掛けて山岳降りるんで、ここつけて。ということはここがあるんで、この辺りの硬さを使って動けなく制圧術みたいのができないかなっていう感じは考えましたよね。格闘技とかね、カーフキックとか流行ったじゃん、一時期。けどこの戦闘術のこの靴がもともとそっちの技が多かったんだよ、太田。戦闘する人間ってハイキック打たないじゃん。いや森の中とかでバランス崩れるから、だから本当に下を焼けるためにこういうのが、これもう一発折れるから、すでに引っかかるんです。ちょっと蹴ると危ないんで。危ないですよね。はい、素晴らしい。これどうですか。これでもうなんか出っ張り出てるんで L 字に、これもうやばい。しかも裸足やからね。ちょっと太田いい？いやいや、ちょっともうな。じゃいやもう疑ってんのさっき。一旦軽くね。じゃあ痛くないよ。痛くないと。別に特に。痛くないでしょ。特に痛くないでしょう。軽くよ太田。靴でしょ、どうせ。これ本当にきついからね。どうせ靴なんだから痛くないよ。先生めちゃめちゃ受けてるからね、今日先生受けてるね。先生あれだよ、未来を予想して笑ってる。笑ってんだから。じゃあ先生、どこら辺に軽くだったら先生、本当に軽くですよね先生。そうですね。ここ筋肉あるんで、はいここ行くと多分ちょっとここにポンと、はい、ここポンね。はい、説明だけで太田ポンよ。ポンいった。こんにちは。いやいや、そんな痛いだろうよ。折れるの分かるでしょ。折れるし。俺がポンってやっただけでバキってなっちゃうのよ。でも先生、ここのすねなんてもう折れたらもう歩けないですかそうですね。この構図ね。そう本当はここからこうポンっていって「あいた!」って今おたちゃんだったんですよね。プロは上げてここ反調させて。パーンそう太田じゃあパンなんだって。そのために小四郎はこの靴を履いてる。こういう状態でも、例えば先生ね、さっきレンチとかやってレンチやってるふりしてこっちかけよう。そうでしょ。パンでしょ。ここいったここいけるのよ。これが1%で使われた小四郎そうの靴のでございますね。秘密です。秘密のモデルになってる。そうです。実際劇中では違う靴履いてる。怪我するんで相手が。劇場でみんな見た人はね、アキレス腱踏みやってるわけよ。それまでやろうと思ってたんだけど、太田が逃げちゃったから横の要は先生、まだすねやられました、膝やられましたでもう歩けないんですけれども、もうちょっと手っ取り早くはこのアキレス腱を切るってことです。そうですね。普通アキレス腱ってここだと思うんですけど、ここ開いたっていう、本当はですね、ここなんですね。そうです。ここのこの2つの筋肉がこれ1個につながるんですね。これ
こここの角度でポンとでこれでゆっくりこう下ろしていくとそうですそうです確かに違うと、ここはねマッサージっていうかそうですねここは気持ちよく気持ちいいですよここなんですよねここそれをこれで踏むとこれをここでこうそうっていうことなんですね。そうすると歩けなくなると。いやーそら戦闘不能になるねなるわ。ここね太すぎて切れないんですよ、2つになってるんでその間はブレーキしやすいんですよ、ここは硬いですこんな太いんであ先生それプロデューサーした僕ですらアキレス腱を踏んでると思ってるんです本当ですこのアキレス腱踏むとアキレス腱が切れる前にこのよくこう格闘技でそのアンクルホールドで足首が外れますこうバーンっていくとバコって足首が外れるんでアキレスをブチッといきたい時はちょっとこの上目のこの辺りがやっぱそこコツというかですねなんかずーんと重くないまだ感覚残ってますね。だからちょっとそんなに立てないですよ今。でもあれ本当に押してるぐらいのレベルだからぐらいねですよね。でそう実際体重かけてないからね今も。でしかもこの靴裏ももっと本当のやつはギザギザですギザギザにもう鋭利になってるもっとこれもこうもっとここがこうハイになってるんでタクチャンネルだから本当に戦闘不能にする殺せないそうですねアクション俳優殺しではないんでの1%のアクションが出来上がったわけです戦闘術の面白いところってギアが大切なんだよね。己の肉体をもちろん鍛えるんだけどプラス何を使うかっていう。で今回1%、フラッシュライトとペンチ。フラッシュライトだったんでここにねサムネ貼ってますんでもう一回ねこのフラッシュライトも最新の戦闘術の一つであり稲川先生の考案ですんで皆さんご覧になってください。リアルアクション俳優とそのアクションの考案者である稲川義孝先生にこの相手を戦闘不能にするアクションを解説していただきました、今回のバンバセンターはそのギアを使った戦闘術っていうのもあってでやっぱりこう海外でも殺さない方が残虐だろってぐらいそこも受けて笑ってもちろんそういうところも狙いであるんですけどタクチャンネルでもずっとやってきたこともとりあえず集大成がバンバセンターって映画なんでぜひ劇場で見てくださいということでリアルアクション滑稽劇になってますんではいということでこのチャンネルがいいなと思った方は高評価ボタンよろしくお願いいたしますそして先生の新しい T シャツ出たんでね概要欄に貼っときますからチャンネル登録をしてまた待っててくださいということで先生お久しぶりですありがとうございましたありがとうございましたありがとうございましたウィーバー